どうか皆様の温かいご支援とご協力、そしてこの災害の危機に対する深いご理解のほどご協力よろしくお願いします。よろしくお願いします。新宿駅をご通行中の皆様、ただいま台風19号災害支援募金を行っています。他の情報